はいどうも、ルーでございます。イドラファンタシスタサーガーやっていきたいと思います。ちょっとね、アップデートから1日遅れちゃったんですけども、バタバタしてたのとちょっと体調崩してしまったので、1日ずれてしまいました。もしね、僕の動画のことを楽しみにしててくれてた方いらっしゃったら本当申し訳ございません。はい、というわけでね、まあみんなももうすでに見たと思うんですけれども、まあ、ちょっとおさらいってところでちょっとアップデートの内容を見ていきましょう。で、昨日の15時より、まあ、今日19時です。15時より、クリスマスイベントが開催されたと。で、この勇者の贈り物っていうソウルシンボルがもらいました。これ10枚どうやったら集められるのか書いてあるのかな？あ、ログインボーナスで星4以上キャラ確定チケットが手に入ると。星4で持ってないキャラも多分たくさんいらっしゃるだろうから、これはいいイベントですね。31日まで。配布期間31日までか。これいいよね。地味にいいよね。自身が敵を倒した次のターン、1ポイント回復するってやつ。地味にいいよね。これ、あれですからね。ローザに、クレイムは装備、ラストサバイバーか。装備させてますからね。イドラバトルクリスマスイベント。俺ね、ちょっとこのね、ちょい悪サンタ気に入ってるんですよね。めっちゃ欲しいなと思ってるんですけど。あ、限定キャラクターメリッサ。あ、メリッサって、あれじゃんね、ショップにいる子だよね。いいね、こういうのいいっすね。で、ウィザードでカオスなんだ。イドラはケイトス。なるほど。これ、どうやったら10突、限界突破4突できるの？しびれ状態にする。熱いね。状態以上かけられるのいいね。これ、ちょいわるさんってちょっといい、いいなと思ってんすよね。いやー、結構いいなと思ってます。で、イベントも来てると。まあ、集会だよね。で、ボーナスポイントがあるのかな。そうだよね。ドロップスアップだよね。ちょっとここら辺も狙っていきたいですね。前回はスパッと引けたんでね、今回どうなのかちょっと気になりますけど、クリスマスローザ。あ、ちょっと、あー、やばい。シャイニーカラーズやってんのがバレる。プレゼント。あ、行動力回復薬4つもくれんだ。ありがとうございます。まだ石砕いたことはないんだよね。それほどまだやり込めてないっていうところで。はい、じゃあちょっと、イベントの方から見るか。豪華なクリスマスプレゼント。欲しいシンボルはあります。どのアイテムと交換しますか？これでもらえるものが違うんだね。豪華な方だと赤鼻トナカイのかけら。赤鼻トナカイってキャラってこと？ちょっと見逃してたな。ちょ、頑張ろう。前回はね、全部取り切れなかったんだよね、結局。このさ、何十個っていうやつがあったじゃないですか。それはちょっと多すぎて取れなかったんだよね。それ以外のやつは全部取りました。あ、なるほど。クリスマスプレゼント5個で豪華なクリスマスプレゼントはもらえると。なるほどね。多分クリスマスプレゼントが余るんだろうね。普通に周回してると。うん。いいっす。良きですな。よきよき。ああ、10連しか引けないか。ちょっとイドラバトルから見てみようか。イドラ化終了。ん？あ、イドラ化ランキングか。
いやー、ここら辺はまだやり込めてなくてね、ホープ1ですね、まだ。みんな100人とか出た、倒せたことあんのかな？どうやったらそこまでいけんのか。やっぱりランク上がっていけばいいのかね。マックスで73人ぐらいだね。だいたい時間切れですね。リプラ、OK。今までで一番強い。まだ A は行ったことないですね。あれ、俺、見間違えてたかな？まだ始まってないのかな？イベント。あ、24日からか。なるほど、なるほど。勘違いしてた。OK。とりあえず。ガチャ引くか。達成です。ガチャ引きますか。スターダイヤ200。スターダイヤ200、OK。400、ちょっともらえたから。まだでも5000には到達しないよね。したか。3000だよね。クリスマスローザ。これは、どうなんだろう。普通のローザと一緒にできんのかね。気になるところですが。ちょっと、ショップ見ていい？最悪。最悪。行っちゃおうかなと思うんで。まあちょっとね。できれば使いたくないんで、このまま一発いきます。ちょいわる、やっぱり、このソウルシンボル欲しいですね。まあ、高望みせず、アンナを狙っていこうかなと、思います。この属性が変わんないのはちょっともったいないね。非属性のままなのか。参ります。え、どりゃ？ただ！おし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 、来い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 来ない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 。でもまあ、まだ可能性はありますからね。星4。アンナが来る可能性はありますからね。ゾラ。ゾラは持ってるかな？今、上げてるとこですね。おお、なんだなんだ。戦場の太陽、効果が気になる。お、ありがとうございます。ちょいわるさんとありがとうございます。オッケー、ブーザー。まだもう1枚ぐらいあるよね、星4金。お、なんだこれ、流星痕出た。素晴らしい。あ、ナディアも出た。ナディアはもうローになりましたね。煙突ですな。オッケー。まあ、とりあえず、今日の動画では1枚で、どのぐらい上がるのかな？じゃあちょっとそれだけ確認しましょうか。とりあえず、1回、行きます。装備させないで1回行きます。今は誰上げてたっけ？ここでは見れないんだっけ。多分ゾラだな。普通にクリアするとどのぐらいもらえるか。
俺を見切れるか。これクーナね、クーナはやっぱりこ意外とこっちが好きなんですよね。あのエピソード2から出てきたのかな、主人公たちの前に立ちふさがるんですよね。これ以上深入りするなみたいな感じで。最終的にはまあまあね、多分 PSO2 これからやる方もいるかもしれないから、このぐらいにしよっか。オッケー。ちょっと待って、プレゼントが1、2、3、4、5、6、7、8、9、豪華なのが9と3です。これをあ、もう終わってるか、そっか、9と3。9と3でちょい悪サンタを装備したら、あれちょっと待って、レベル上がっちゃったねこれレベル上がっちゃうんだこれ。そして俺はミスった。ちょっと待ってね、これ。一回撤退します。ゾラにつけよう。ちょい悪サンタ。失敗したな。まさか変わってしまうとは。まあでもちょい悪サンタが一番上のシンボルだから上がり量は高いはずだよね。1ってなったところが2になるのかな。見えざる世界の軸よ。飛ばそう。ローリングセイバー風よ。これで終わるかな。みんな怪我はない？豪華なのが2、1、2、3、4、5、6、7、8、9、一緒やないかむしろ豪華なの減ってるやん。ちょっと効果が分からなかったね。ちょっとまたこれやりましょう。あのフリークエストあるだろうから、そのフリークエストでね見てみたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。もしよかったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。